デビュー50周年を迎えたザ・アルフィーが8月17日および18日の2日間、自身初の会場となる神奈川Kアリーナ横浜で恒例の夏のイベントザ・アルフィー2024ウィンドウ・オブ・タイム50年目の夏祭りを開催した。同公演のオフィシャルレポートをお届けしたい。ライブは名曲星空のディスタンスや最新曲 ODAMA ロマンスが舞い降りてきた夜をはじめ、全20曲約3時間のステージが繰り広げられた。アンコールのロングウェイトゥーフリーダムでは、高見沢が真っ白な羽をあしらった衣装で空高く舞い上がり、フライングしながら歌うという演出に会場が魅了された。こうやって50年一緒にやってこられたのは不思議でもありますが、自分たちにとってみると一番自然なことだったんだろうなと思います。デビューして最初は大変だったけど、こうやってみんなと出会って僕らの歌を選んでくれて、コンサートを選んでくれてありがとう。こうやって長年応援してくれるのは本当に嬉しい限りです。僕らは50年経ったとはいえ、歩みを止める気も引退する気もありません。まだまだ伝えたい歌がたくさんありますから、まだまだこれからです。港3000本を目指しましょう。今日は全国から集まってくれて本当にありがとう。僕らは本当に幸せ者です。高見沢俊彦50年目の夏祭りには各日2万人2日間延べ4万人を動員。8月18日の時点で通算ライブ本数は2919本目となり、確実に3000本が近づいている。ザ・アルフィーはデビュー記念日となる8月25日東京有明アリーナでスペシャルコンサートザ・アルフィー 50th Anniversary プレミアムメンバーズを開催するほか、10月からは秋のホールツアー、そして冬のアリーナツアーとライブバンドとしての歩みを進めていく。まだまだ50周年は終わらない。ザ・アルフィー10、ザ・アルフィーエスレガシー50年の足跡。東京、会場、西武渋谷店。期間、2024年11月15日金曜日から11月24日日曜日、名古屋。会場、星ヶ丘三越。期間、2024年12月21日土曜日から12月29日日曜日、埼玉、熊谷。会場、八木橋百貨店。期間、2025年1月2日木曜日から1月13日日曜日&モア。